乾杯ギフト何ですかこれ。これ何ですか。乾杯。ガチッコリー。いや、受ける。みんな本当にガチ恋 M です。使ってくれてるじゃん。ただちーさんありがとう。焼き鳥ネギマ、ネギマだ、ネギマ。今ここら辺毛ついてる。直接会える会、え、それの17日ですね。12月17日。え、もうちょっとだね。え、あさって、え、あさってですか。うん、楽しみ。しあさってや。ここら辺には毛糸がついちゃう。うん、取れた。ガチ M です。定型じゃない分、いや本当定型じゃない分でガチ M ですって言ってくるのおもろすぎやろ。ただちーさんレインボースターありがとう。羽山さん I love you ありがとう。恋ラジ初めて。え、それな、え、そこ出身なんやみたいな。そこ出身なんやってなったよ。嬉しい。いや、うん、嬉しかった。もうこれ、え、恋ラジマジで本当に皆さんのお便り嬉しい。みんなからお便り来るの。東京だから今日リコチのパジャマ見る。何時からですか、何時からですか。あれ、東京の人は瀬戸チャレ何時からですか。ロージーさんレインボースターありがとう。あ、忘年会ギフトね。この乾杯、来週、来週で、そう、恋らしいもうないんです。あ、そう、たくさんさ、そう言わないといけないことたくさんある。あ、2時半なんだね。じゃあぜひ録画して、レク録画して、待って、え、そう、 MC のお仕事、そう、みんなにずっと話したいって思った。そう、あの NHK 広島放送局かけるかけるかける広島交響楽団さんの夢プロジェクトっていうやつなんですけど、そう、それの司会、なんと私工藤理子が任命されて、そうや、そうなんですよ。12月の16日、あさってです。あさって広島で放送されます。嬉しいね。時間何時だっけ。いや、めちゃめちゃ嬉しいよって。私本当にめちゃめちゃ嬉しいよ。 NHK プラスで見れるよね。いや、きっと、きっとそう。いや、ちょっと待っててください。午後7時半から午後8時42分、7時半から。でもちょっとここはちょっと私まだ言えない、まだ言えないけど、皆さん待っててください。広島に住んでない人でも待っててください。いや、それはまあいいわ。 NHK プラスあってほしいな。私も何度も見返したいもん。そう、 NHK プラスあってほしいな。マリュさん、これは唐揚げですか。唐揚げですか。これは何、レモンついてる唐揚げかな。絞るんかな。ありがとう。これも年末忘年会系のギフトですか、これ。カラオケにレモンかけるやつは、じゃあどうかな。ちょっとね、まだ言えない。すいません。あとは明日 EX 大衆さんで世界一のカーニバルアイドルの近況、近況っていう感じ。トムトムさんありがとう。手紙、ペンライトもありがとう。え、その夢プロジェクトの司会ですかね。自分で点数つけるとしたら何点ぐらいの出来だった。そう、え、でも今の私が出せる最善は私尽くせましたよ。うん、今の私が出せることは全部出し切れた。そう、そのお仕事の前にあのみちゅさんに相談して、そう、みちゅさんに相談して、もうそういう、なんかそしたらなんか全て何事も完璧にいくのは本当滅多にないからって
そう出し切れ、なんかそうそうそういう風に教えてもらった。失敗したとしてもなんかその失敗してなんだろう悔しめる現場があるっていいことだよねみたいな風にそう話してもらって、確かにって、だって成長だって納得いった現場って絶対あれ納得いった現場って絶対あのもう伸びしろないじゃないですか。でも失敗したら伸びしろがあるってことだからって、そうだからそうみちゅさんの言葉でそうだ失敗したしても取れる先輩がいて嬉しい。ってこのことってカズさん尊いありがとう尊いはじめまして。トーク力そうでも MC ね、そう MC 頑張りたいです。 MC こあのストチャレも MC そう最近私自分 MC してる時多いです。お仕事でいつもは盛り上げてなんかワッショイワッショイしてるタイプだけど、最近 MC する機会も増えたからすごい MC としての悩みが多いんですよ。かわいい、かわいくないですか私の今日のアクセサリー。くまちゃん、くまちゃんつけてるバルタザール、ドボルサークかバルタザール、バルザタール隊長みたいなおらんかったかいね。バルタザール隊長とか弱そうバルタザール、おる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 、え待って、私めちゃめちゃ失礼なことしたかもしれん、あのうん言わんでおくを言わんでおこう、墓穴掘ったわ今もう。バルタザール、あのバルタザールさんドラゴンフライズの選手じゃねえめっちゃ失礼なことした私最悪しんいちさん誰もありがとうもう言うぞ、まいさんありがとう、まいさんありがとう、舌が味噌いない。しんいちさん誰もありがとう、フォーユーさんハートありがとう、ハリーさんいいねありがとういいねポーズいいね。私ヘタレの歌詞、そうだよ私ヘタレ代表だよ。リコチだってやるときはやるよ。え見ましたか DMM 見ましたか皆さん。そうね DMM この前のマイカー11日でしたっけ、11日のチャートリさんとマイカーの特別課外活動公演。トムトムさんハートありがとうね、ハルルンさんヒーありがとう、ヒーありがとう、ヒーありがとう、トーク力やっぱトーク上げていきたいっす。マサルさんレインボースターありがとう。そう MC といえばソラハさんコツとか教えてもらって勉強するもありかもね。そうなんですよ、そうソラハさん、そうなんです、私もソラハさんにすごいあのてかマイカの先輩には全員相談乗ってもらってる。そうソラハさんにもココアさんにもミキさんにもユミコ姉さんにもすごい聞いてもらってる。バ
ルタザールエヴァ、え嘘、あエヴァ、エヴァ、エヴァで出てくるんですか。最近瀬戸チャレがリコチャレになってない。そう、なんか MC、 そう前、え前回香川編で、今回からはあの岡山編がスタートするじゃないですか。あの2回連続で私 MC させてもらってるんですよ。めちゃめちゃありがたい、めちゃめちゃありがたいことなんですよ。だってあの経験値をゲットするできるから、もうちょっとなんかリコチャレ嬉しいリコチャレ嬉しい。あ日村さんのバルシャークはバルタザール選手だった。バルタザール選手マジごめんなさい、本当にごめんなさい、うん、ドボルザークに謝ろう。似てるものばっかある。今日はカレーを食べました。いいですね。私はクッキーを食べました。今日はお菓子しか食べてないです。私今日お菓子しか食べてない。塩味はしょっぱい、塩味はうまい棒で補った。私今日ハルルンさんかわいい、ありがとうありがとう。人形劇めっちゃ面白かったよ。工藤監督天才。本当？人形劇本当になんか申し訳ない、バルタザール選手にめっちゃ申し訳なくなってきた私。ああえあ待って、もうこそれ更新されたんですか。バルサミコス人形劇嬉しい。早く、えじゃあ東京の方は2時半からぜひ瀬戸チャル見てくださいね。プライベートで挑戦してみたいこと今日、分からん、めちゃめちゃミニマリストになることずっと思って。アリとのコラボでリネタンとペアだったの。そうなの、それってさあれなんだね、もうみんなに公開されてるんだね。そうアリとのコラボ、アリとのコラボってことはパワーワードでしょ。そうアリザアンツですね。ザアンツも入れました。ザアンツと、そうザアンツ一緒にプレイしましょう皆さん。あもう言われてるんですか。そうリネタンとペアで、そうなんですよ皆さん。あザアンツDMM みたいな汗いっぱいのリコで、そうめちゃめちゃ汗かきました。えいつもより絶対クワトロめちゃめちゃ暑かったでさ、なんでなんだろう。いつもより短い公演なのにいつもより2倍汗かいた気がする。なんでなんでしょう。最初の3曲はまあじんわり汗かくみたいな感じだったんですけど、次の4曲でもうしっかり汗をかいて、そっからちゃんと汗拭いて、でそれで衣装も着替えて、でそれでラスト3曲、ラスト3曲がやばいんだよ絶対ラスト3曲がやばいんだよ。そうラスト3曲がやばかったんだよ。見ましたか TM。 あ会場なんか暑かった、えやっぱりそうだよね。えなんかいつもより照明が暑かったというか、だからチャートリさんの後だからかなとか思ったんですよ。そんな絶対ないけど、そうだって1公演目ではチャートリさんの前にやったけどめちゃめちゃ汗かいたし。画質無駄にいいです、やった。今日電波良さげやね私の配信。うんそうハーフツインとポニーテールどっちが好きでした。私はあの高さのポニーテールいいなって思いました。すごい高かった。ガシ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 です。ここ抜け出したのか、すごい高めのポニーテール、あの高さのポニーテール良かったな。それとストレートなのか、ストレートなのが良かったですね。ポニーテール最高。あバルタザールキリスト誕生の時にやってきた東方の三賢者の一人、もうかなりすごい人じゃん。
バルタザール、ソラファさん、バルタン星人。私今めちゃめちゃ読んでるコメントのあれがすごいと思う、時差ごめんなさい。あーん、あやとさんハートありがとう。キャマキャマさんレインボースターありがとう。マイカー、マイカーはだっておしゃべりユニットじゃん。マイカーはみんなしゃべるの大好きです。え、双子座流星群、なんかあの恋ラジっていつもなんかあのテレビあるんですよ。そうテレビが置いてあって、それで私はいつも確認、時間の確認してるんですけど、なんか双子座流星群のことかいなんかやってて、え、何の話と、今日流星群見れるんですか、むしりこちで固定でいいんじゃない、いや番組崩壊するよ。時差1時間、え、皆さん今ナウってコメントを打ってみてください。そしたら追いついた時何時どんぐらい差があるか分かると。トチャレ毎回だって、今瀬トチャレの話してるのって結構前に私話したじゃん。めちゃめちゃナウナウ、あ、時間教えて、時間何時何分何秒みたいな、あ最高。多分私今こっちの方の、こっちのコメントじゃなくてこっちのみんなから出てきたあのあれから見てる。今日何も食べてないよ。うん、なんで食べる暇がなかった。うん、それはツインテールなの。え、毎回ツインテールだよね私。瀬戸チャレでも、瀬戸チャレはな、あの瀬戸チャ、ごめんなさい、瀬戸チャレはあの移動がね、そう移動寝るためにはこうやってもたれかかるじゃないですか、バスとか。その時にポニーテールだったらドーンって刺さるんですけど、ツインテールだったらあの後頭部まっさらだからどんな体勢でも寝れるんですよ。だからお菓子だけは栄養が偏る。私多分めちゃめちゃ栄養ないよ。過疎化してる。私でもなんかワンチャン自分植物なんじゃねって思う時があって絶対いない、絶対なんかワンチャン自分葉緑体入ってんじゃねって思う時があって、そうなんか水と光と、私は酸素、うん、酸素があれば、私の場合酸素があれば、二酸化炭素じゃなく酸素があればワンちゃん生きていけるんじゃねって思った、うん、それは絶対数時間だけど。栄養自給自足できるんじゃないのかなって思ったけど、ネルフのスーパーコンピューター、マギシステム、メルキオース、バルタザール、カスパー、そうなの？え、絶対さ、それキリストの三賢者の話やん。東方三大賢者みたいな、なんか。だってさ、結構エヴァってさ、キリスト教系絡んでるよね。なんか。アダムとリリスとか、そう、リコチにガチ恋 M です。そしたら毎回リコチ言って嬉しい。私もさ、だってさ、なんか成長できる場があって嬉しいもん。うん。コンポタ美味しいよね。サラミ味も食べました。最後の1個だった。いやでもコンポタ美味しい。コンポタが一番美味しい。ネルフのスーパーコンピューター。マギシステム。メルキオース、バルタザール、カスパー。ドボルザークの新世界だらけの。新世界私好き。ドボルザークの新世界私好き。アイコさん、乾杯。ありがとう。乾杯しような。いやもう忘年会シーズンだね。私たちも忘年会しよう。チコがチコイたちのチコがチコイたちの忘年会しよう。チコがチコイチコがチコイになったんですか。いつの間にか皆さんの総称がチコがチコイになってる。
チコがチコい。瀬川さんもめちゃめちゃ面白い。そう、リッコリーします。一光さん結婚して、はあ、結婚するわけないじゃん本当に、あんたあ、今ほらだってクワトロの話してる。待って、本当に私今時差時差かも。トムトムさんありがとう。雪の結晶ザ・アンツ、私もザ・アンツよう分からんけど、チュートリアル15分とかかかるので、とりあえずちょっと早めにチュートリアル終わらしといた方がいいかもね皆さん。みさかずじいさんレインボースターありがとう。そうだよ、フラストレーションから激しい、最初の1曲から激しいじゃん。やっぱ会場のさあれすごかったんじゃない？うん、体温37度ぐらいあるよ私。体温高めだよ。どうなんだろう。ポニー好き。ウィンクください。外が寒かったから暖房効いてた。私もう野外、外は野外、え？冬は野外がいいな。うん、野外ライブしよう。ポニテ、え、やっぱポニテ好きなんだねみんな。あのポニーテール良かった、あの高さ良かったよね。メイクさんがすごい優しい方で、メイクさんがほのたんさんと仲いい人だった。私やっぱ、私今思ったけど、ニットとポニーテールって最強だね。ニットとポニーテールってさ、いいね相性。今思った。両目でウィンクしてくださいねえケンタッキーさんペンライトありがとう。あ、な、ほら、ナウ、今ナウ読んでる。野球ですけどさん、炎ありがとうどういう名前な、野球ですけど今バンバン流れ、あ、ほら22時54分02秒、ほら私今6分の時差ある。私いつの間にこんな時差時差人間になったんですか。ポニーテールいいよ。おう、一度更新した。いや、じゃあ今から速読するコメント。人生方向音痴さんレインボースターありがとう。野球ですけどさん炎ありがとうコーラさん結婚して、はあ、なんで私があんたと結婚しないといけないの。え、またこう配信来てくれたじゃん、好きになっちゃったんだ。そう、光合成で生きてる。ほら光合成、ん、栄養取るよ。そうしと三賢者の名前がマギにつけられた。やっぱりミトコンドリコチ、このここら辺の高さのポニーテール、よかったよね、よかったよね。今夜も糸お菓子、糸お菓子ですよ。 MC として頑張っていきます。 MC もできるようになりたいよね。でも今マイカーで MC するとなると、そういうのはないので、そう、私はどっちかって言ったらマイカーでは本当盛り上げ。でも MC やるときはやるよやるときはやるよ。そうそうドバドバザーク、あ、ちょっと来たんじゃない、トルボザーク。え、全然じゃん私、全然、うん、喉が乾燥してきた。私の質と多分やばいと私の今の質度はやばいと思う。 28% しかない、うち。28% しかありませんでした。ええ私の家に水分をください。ロクさん乾杯ありがとう。ボヤッキーさんも乾杯ありがとう。忘年会です。忘れられない一年にしような。
しような。ザ・アンツやん、ザ・アンツ、ジ・アンツ、私もジ・アンツやんと思ったよ。はぁ、ジ・アンツやんって。そしたらザ・アンツです。リコチ、アリは大丈夫なの？すごいリアルだった、あのアリ、すんごいリアルだった。なんかなんかケツアゴみたいなえ、アリってこういう、なんかアリってこういう形のアリもいいんだみたいな。そう、なんか勉強にはなる。え、でも私結構虫大丈夫なので、私だってほらフィリピンでクソデカチーと戦ったじゃんそう、その経験があるから私結構もう大丈夫なんだよね。クソデカジーと戦った経験があるじゃん私にはそう、だから割と私ジアンツ、そうジアンツ CM とかめっちゃリアル流れてくるじゃん。そう、ヒデキンガーさん、ありがとう。アイス食べよう。え、聞いてくださいよ今日、あの中原醤油さんだよね、にあの恋ラジでお世話になったんですけど、あの恋ラジでお世話になったんですけど、中原醤油さんのあのお醤油アイス券、無料券3枚ももらっちゃった私。だからもうめちゃめちゃ楽しみです、早く食べたい、うん、で3種類味があるんですけど、くるみとか柚子とか、あと味噌だった、忘れちゃった、ごまあ、3種類食べれるって思って、そうちょっと幸せです。早く買いに行かなきゃ。うん、リコチのチームに入ってね、みんな。ジアンツ、ザアンツ、ザアンツですね。あのゲームさ、すごい複雑じゃない？きっとなんだけど、冬の醍醐味、サイドポニー、え、サイドポニーさ、あの皆さん花は誰のものの、あのダンスリリックビデオが300じゃない、500万回再生されたじゃないですか皆さん。そのありがとうを記念して、あの全メンバーのあの紹介動画が YouTube で上がってるの見ました？見ました皆さん。工藤は7分32秒から出てきます、サイドポニー。え、その動画でサイドポニーしてるから、それでなんとかして、それを見てくださいえ、しかもすごいかっこいい表情してたよ私。っていうか私さ、多分私すごいいろんな表情してたよ。そう、何の曲だったんだろうってぐらい分かんないけど、今日あれちょっと どこに写真あったか忘れちゃった。え、そうだ、ちゃんとちょっと時差やばいじゃん、時差やばいじゃんずっと話が噛み合わない、みんなとごめんね。だって話したいことがさ多分ありすぎてごめんね。今私6分前の先輩と話してるミストなんですか？アリってミニマリストなんですか？綾波レイさん、綾波レイの部屋に住みたい。アンハリーさん、ハートありがとう、ハートありがとうIKKOさん、かわいい、ありがとう。そう、私え、そう、意地